きいやん。本漬け？うん。とろっと。ちょっといける？今聞こえる？そしたらさ、そこの差し込みあるんだろ、ここ俺がいいよっつったら、もう上パンパンパンって打てるとこ打って、で下パンパンパンって交互に何一箇所一箇所打つよ。うん。2、3、4、5、ちょぼ
そしたら在庫にある。 M8、ここか。なんて何？ここはこうやってやっていい。うん、入れちゃっていいよ。何をつけてる？これ今フランジですね。フランジをつけてます。で中間をここからスタートしてって配管を引っ張っていく感じですね。いいよ。よし。でこれを。
600だね。600で切ればいい。600で2本。角度15度なんだけど、それ俺やるから。こう絞ってあげて、ここに合わせていく。とりあえずこのテールが大体どの辺かに来るかで、今度このデフのパイプをこう通さなきゃいけないんですけど、こうなるべくこうスムーズに持っていきたいんですよね、流れを。今まで下から見てたんですけど、今度ちょっと上からも見たいんで、なんでこのままの高さで作業していく感じです。これ彼も
オッケー。これ何の撮影どこの YouTube。俺映っちゃうじゃん。いい平気。純正が取れるもんなんだよ。俺がぶつけすぎてんだ振動だね。さあ、今フライ使ってんのかなと思ってさ、グラスがどんどんふかふかと落ちてるから最後ね、一個も取れたんだよ。最近でもよくあるニュースを立つメガネをする。なるほど。純正のステーが折れてしまって、でもうマフラーがブラブラになっちゃってたんで、とりあえず応急的に直してあげた感じです。このテールなんかは気に入ってるというか、割とこう長めにこうピュッて取れたので、はい、見た目的にもいいかな。でなおかつここの配管もなんかこう無理なく自然な流れで来れたので、に対してこのテールの長さっていうすっごいマニアックなところですけどね。ちょうど僕がそのフォーミュラトヨタっていうレースをドライバーで乗せた時に、そのメカニックの人がワンホームフライヤーさんっていうのがいたんですよ。で、あ、こういう仕事ってあるんだと思って、でもともとうちが鉄工業で、その溶接とかそういうのはもう中学生ぐらいの時からやってたので、で、当時うちの親父とも話をして、ちょっとマフラーやってみようかっていうのがきっかけで、僕がマフラーを担当させてもらって、始めたっていうのがまずきっかけになります。やってて楽しかったっていうのはあるんですね。であとはその溶接とかも結構好きだったんで、車好きっていうのもうちの親父が車が好きだったんで、僕もそれに影響されて車が好きになって、一番影響がでかいのはうちの親父だと思います。11年前。2011年。そうだね、東日本大震災の時に亡くなってるんで、この道板はうちの親父が作ったんです。このリフトにつけられるように。で車高が低い車でも入れるようにこのベースをはつって、この枠をうちの親父が作って、マフラー用リフトみたいな感じで作ったんです。息子さんのために。そうですね、まあそういうことになりますね。はい。これがない前、できる前はこうスロープで上げて作ってたんで、はい、すごい大変だったんですけど、はい、これができてからは作業性も上がりましたし、はい、そうですね、まあ思い出のあるリフトって感じですかね。